我们必将宣德秉承大志，勇往直前。
真了不起呀、啊！时值东汉末年，朝廷内部争权夺利，导致天下大乱。恰逢天地异变，饥荒频发，使得百姓的生活苦不堪言。此时，一个名叫张角的男人横空出世，他在冀州创建太平道，以此拯救世人。顷刻之间，便掌握了民心。中平元年，张角率领太平道举兵起义，反抗朝廷。头戴黄金的黄巾军在各地同时揭竿而起，这便是后世口中的黄巾起义。朝廷虽然火速派兵镇压，但是无奈接连败退，延续了400年的汉王朝即将走向终结。最近，其他村子来买草席的商人们突然消失了踪影，应该是受到了战火的影响吧。在此为生的我们，究竟何时才能过上安稳的日子？刘备，字玄德，自称是西汉中山靖王刘胜的后人。忧心苦于战乱的百姓，但是如今的他却无力相助。曾在故乡楼桑村以编草席维持生计，这样下去也无计可施，还是把草席分开卖给村民吧。为何吵闹？哦，太守大人正在招募民间士兵啊，听说那群黄巾军也来到这一带来了。嘿，听着还挺吓人的。黄巾军终于要逼近这个村子了吗？自愿参军，保护百姓免受战火的民间士兵，不知他们是否接受我这样的人。不，不好了，黄巾军来了，他们已经到了村子的附近。这可怎么办？现在去求助也来不及了吧。大家冷静，事已至此，我们只能用武力保护村子了。黄巾军应该想不到我们会展开战斗，如果能抓住破绽，就可以获得胜机。就凭我们这些人根本没办法战斗啊，只能把手头那点钱全部拿出来，恳求他们饶我们不死了。为什么会跑到我们村来？还是快点准备逃命去吧。有没有人愿意与我一起为保护村子而战？这位兄台，阁下的志气令人佩服，我也愿意一起去镇压黄巾军。哼，我正好想要大闹一场呢，也算我一个。你们不是这里的人吧？不过感激不尽，我们一起来保护村子吧。
须镇压揭竿而起的黄巾军。我们要平息战火，让百姓安居乐业。掲げ進まん。脅かす古今党を打ち払う。我らの手で村に安寧を取り戻すぞ。協力に感謝する。私は劉玄徳。そなたらのような異常夫と戦えて心強い。拙者は関雲長と申す者。俺の何かの縁、以後お見知りおきください。俺は縁起と超必見だ。死には自信があるぜ。ま、よろしくな。金の世、俺たちの天下だ。邪魔する奴に容赦はしないぜ。あら、黄金刀の邪魔しようってのかい。だったら怪力俊足周宗様と勝負だぜ。我が大帥、果たしてみせる。前進あるのみ。こりゃやべえ。他がさっさと逃げるに限るぜ。敵将討ち取ったり。この勝利、皆のおかげだな。
みんな安心してくれ。この村を狙った古金は我らが打ち果たした。なんだって？本当にあんたらが？嘘ついてどうなるんだよ。散々打ち負かしたからな。しばらくは攻め込んでこないと思うぜ。うん、全てはこの御仁が戦おうと呼びかけたおかげ。みんな礼ならば劉備殿へ申すがいい。あのむしろ売りの劉備が俺たちを助けてくれたのか？ありがとう、ありがとう劉備。この礼は必ずするぜ。いや、私は当然のことをしたまでだ。礼などどうして受け取れよう。皆が何者にも脅かされず無事に暮らせるのが私には何より幸せなのだ。聞いたか、縁妃と張妃よ。この時世に民の幸せを第一に考えるとは。あちこち見てきたが、あんなやつ初めてだぜ。それに敵にビビらねえ度胸はあるし、腕もなかなかときた。ただものではなさそうだな。ああ、面白いやつに出会えたもんだ。そなたらはあの考察を見ていたようだが、義勇軍に入るおつもりか？まだ分からぬ。だが強く心が動かされたことは確かだ。この混沌の世を正し、乱に苦しむ人々を少しでもこの手で救えるのならば、義勇兵として立つのも良いかと思っている。立派なこと考えてんな。俺は自分の腕っぷしを生かして暴れる連中を乗せるなら義勇兵もいいと思ってよ。なるほど。拙者は流浪に飽き、寄る場所を得たいと思案していたところ、考察が目に入り申した。志は違えど、我らは考察のもとに集った。どうした？どうであろう、三人で共に義勇兵に志願するというのは。おう、俺は構わねえぜ。なんだかおめえらとなら気が合いそうだしよ。拙者も同じ思いにござる。では共に参りましょうぞ。まあそんなにせくことはねえじゃねえか。せっかくお近づきになったんだ、一杯くらいやっていこうぜ。そうだな、私ももっとそなたたちのことを聞いてみたい。では酒場に向かうとしましょう。積もる話はその場にて。なんと劉備殿は中山西王の末裔であらせられるのか。後金を追っ払った時にただものじゃねえと思ったが、おめえすげえやつだったんだな。
遠い血筋の話だ。今はこの通りむしろ売り日々を暮らしている。なんだってそのむしろを売ってただけのおめえが急に村を守ろうだなんて言い出したんだ。まさか血筋だからだとか言わねえよな。それもある。だがあの時はただこの村を皆を守りたいという思いでいっぱいだったのだ。戦での自らの生死よりも民を守ることを選ぶとはなんという御仁か。まったく大した野郎だぜ。こんな奴に出会うことになろうとは世の中わからねえもんだな。私もお二人のような異常婦に出会えて光栄の至りだ。先の戦での勇猛ぶり実に見事であった。我らがここで出会ったこと何やら典型によるものと思えて仕方ありません。ああ偶然にしちゃ俺たち妙に気が合うよな。そこでどうであろう、我らここに兄弟の契りを結ぶというのは。お、そいつはいいじゃねえか。俺は乗るぜ。おめえらとはなんかでけえことができそうだ。兄弟、そなたたちとか。だが私のようなもので本当に良いのか。さよう。我らが長兄は劉備殿を置いて他にはありますまい。のう弟よ。なんだ俺が一番下かよ。そうと決まれば場所を変えて誓いの儀を行いましょう。どこか良いところがあれば良いのですが。それならばこの村の桃園がよかろう。ちょうど今時分花が咲き誇り実に見事な眺めだ。しかし不思議なものだ。出会ったばかりのお前たちとこうして兄弟の契りを交わそうとは。時を要さずただ心でつながり合う、それが縁というものであり絆というものでござろう。そうであろう縁比と長比。玉徳だ。兄弟ってんなら肩肘あったのはなしにしようぜ兄者。うん、そうだな。よく徳の言う通りだ。じゃあ杯と行こうぜ。うん、うん、おい、え、え、え、我ら義にて結ばれし三兄弟、生まれた時は違えど死ぬ時は同じ年同じ月同じ日を願うぜ。いざ行かん。神の世を目指して。おう。そこの方、
い、いらっしゃい。毎度どうも。切れ味最高。こんにちは。よかったら。出資ご苦労。世を乱す黄金どもをここで一掃する。お前たちも存分に働くのだ。義勇軍は官軍の補佐に回ってもらう。ここで功を挙げ取り上げてもらおうなどと思うな。お前たちにはお前たちの部というものがある。それをわきまえ行動せ。なんだ、大層な盾札で人を集めておいて功をあげるなだと。我らに功をあげられては官軍の面目がなくなる。それを恐れているのであろう。面目？そのようなものに縛られていてはいつまでも国は良くならぬ。大切なのは今目の前の人々を救いたいという志のはずだ。そうだぜ、その一だ兄者。あいつらの言うことなんぞへでもね。うん、我ら兄弟の武にて官軍以上の戦果を上げましょうぞ。よし、行くぞ。黄金の脅威を除き民の安寧を取り戻すのだ。
ようこそ、いらっしゃいまし。今後ともごひいきに。今回は勝ちを譲ってやら。ようこそ、いらっしゃいまし。今後ともごひいきに。ありがとうございます。世を乱し人心を惑わす者を放っておけん。黄金刀の領袖聴覚を打つのだ。見よ、これぞ天より授かりし奇跡。急に兵士が現れたぞ。どうなってるんだ。よし、成功したな。おお、兄者、やりましたな。
時は劉玄徳が制圧した。この地は劉玄徳が制圧した。
この俺様が。まさかこんな奴らに負けるとは。進め進め、我らが軍の屈強さ思い知らせてやれ。助けていただきありがとうございます。このご恩は忘れません。この勝利、皆のおかげだな。掲げ進まん。掲げ進まん。
この地は竜玄徳が制圧した。すでに死す。御天まさに立つべし。ボングども、天の奇跡を見よ。えい、天の力のせいでまともに戦えぬ。誰でもよい、聴覚を打つのだ。狙いは定まった。敵の足場を崩し、戦意を損。この地の攻防は戦局を左右しうる。私たちで守るぞ。行くぞ。今こそ敵の要所を叩く。天よ、熱烈たる風の力を我に与えよ。定まった。全軍進め。行くぞ。今こそ敵の要所を叩く。Come on!
竜玄徳が制圧した。竿に追われ守備を忘れとる。仕方ない、わしらで守ろうか。電池が無理、大金のやからめ許さんぞ。虫けらの分際で順に乗るよって。すでにお前は我が所中、私の罠に翻弄されるがよい。ちゃんと弾んでやるぞ。
皆勲に追われ守備を忘れとる。仕方ない、わしらで守ろう。私の命運はここまでか。闇ゆえに天の加護があらぬことを。ふん、それだけに暴れおってわしの計画が台無しではないか。敵将討ち取ったり。この勝利皆のおかげだな。お見事な武勇、頼もしいですな。さすがですな。俺の活躍の場残しといてくださいよ。
になるのみ。我が大将、果たして見せる。この地は竜玄徳が制圧した。黄金島の奴らが町中に。助けてくれ。よし、直ちに守備配置につけ、来たら戦闘に備えるのだ。なんという強さ。ここは引く。敵将、討ち取ったり。敵の狙いはこの地と見た。それとも守備を固めよう。Ha!
の再起は無事なのか。果たしてみせる。敵将討ち取ったり。敵の狙いはこの地と見た。者ども守備を固めよ敵の狙いはこの地と見た。者ども守備を固めよう。前進あるのみ。なんという武勇。敵将討ち取ったり。総崩れになるなんてこれ以上は無理だ。撤退するぞ。 ありがてえ。俺たち見捨てられてなかったんだな。この勝利皆のおかげだな。地を制することが戦のコツよ。敵拠点を攻め我らのものとするぞ。
ようこそ、いらっしゃいまし。今後ともごひいきに。えい、いらっしゃい。毎度どうも。ようこそ、いらっしゃいまし。今後ともごひいきに。えい、いらっしゃい。毎度どうも。Thank you.